おはよう、おはよう。焚き火でコーヒーです。ちょっと見てください。おはよう。朝のコーヒー。美味しい焚き火コーヒーです。あー、うまい。コーヒーとチョコレートが合う。いや朝日を浴びて焚き火コーヒーやめられまへんな。ちょっといただきます。うまいわ。幸せ。今日は月曜日や。上田のおっちゃんとこでレッスン。旅田も来てくれる。嬉しいな。合計2匹目生まれそうやで。朝日を浴びて焚き火コーヒー至福のひと時です。幸せ。ここまですんのに30分ぐらい痛くのに大変やってね。鳥の餌やってほんまに今日も頑張ってんねん。またね、また火曜日や。バイバイ。